この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。コンペコーじゃなくて、アホイ、今日も気まぐれ添削やっていきたいと思います。今日の作品はこちらです。ちょっとびっくりするぐらい可愛いイラストですよね。はじめまして、いつも動画で勉強させていただいております。イラストレーターと名乗るのも恐縮なのですが、なおエアタマと申します。この度ホロライブ3期生であり、宝生海賊団船長こと VTuber の宝生マリンさんを描かせていただきました。お絵描き歴も浅い若輩者ながらも頑張って描いたのですが、なんだかしっくりきません。構図、人体構造、バランス、色使い、光と影などなど、何でも辛口に採点していただけると幸いです。こういった依頼といいますか、応募するのが初めてなので、失礼がありましたら謝罪申し上げます。何卒よろしくお願い申し上げますとのことです。ということで、めちゃくちゃ低姿勢なエアタマさんなんですが、うまいです。いや、なんかね、もううまいっていうより花があるって言ったらいいのかな。ものすごく目が惹かれるようなキラキラした顔を描かれるなって一瞬でイラストに目を引き込まれました。すごくマリン船長の魅力にあふれている、そんなイラストだと思います。多分ね、サムネで見た人はびっくりしたと思うんですけど、これどこ修正すんの、直すとこなくねってね、そのぐらいよく描けているイラストだと思います。ただね、ご本人のコメントでなんだかしっくりきませんっていう真剣な思いがあったので、僕もね、割と半信半疑で真剣にこのイラストに向き合ってみたんですけど、そしたらね、分かりました。そのしっくりこない原因が。確かにね、僕もそう言われてよくよく見てみればしっくりこない違和感を感じたんですね。で、なんでかなっていうふうに訳を探った結果、理由はね、いくつかあったんですが、僕がこの絵を見た時に感じたしっくりこない原因は、マリン船長に似せきれていないという部分が大きいかなと思いました。そんなことなくない？十分似てるじゃんって思った人も多いかもしれませんが、プロレベルで見るとね、ここを外しちゃうといまいちマリン船長に見えなくなっちゃうよっていうポイントがあって、そこを微妙に外しちゃっているところがいくつかあるんですよね。でも逆に言えば、そこさえ本物をよく見て合わせてしまったら、もうめちゃくちゃ可愛いマリン船長の神絵に変わってしまうと思います。なので今回はかなりレベルがぶっ飛んでいる添削、超細かい修正をしていくプロの人に対するアドバイスみたいな感じになると思います。いや、なのでですね、ちょっと迷ったんですよね。こんなレベルが高すぎる添削見せちゃっていいのかなって。でもね、やっちゃいます。一見ですね、今ので何が変わったの？そこまで細かく見なくていいじゃんって見ている時には不思議に思うかもしれません。ですが蓋を開けてみれば、その細やかな修正の蓄積がどのぐらい効果的なのかびっくりできると思います。もしね、ご自分でイラストを描かれて、あれなんか違うな、でも原因がわからない、そんな思いをしたことがある方は、今日の添削が結構役に立つと思いますので、ぜひ最後までお付き合いいただければと思います。もしできる方はマリン船長のお顔を検索して、あらかじめ確認してから添削を見るとさらに分かりやすいと思いますので、やってみてください。ということで、気まぐれ添削出航です。よーそろー。いや、ごめんなさい、普通に行きますね。まずね、このイラストの見栄えに関わることなので初めにやっちゃうんですが、トリミングの仕方ですね。少し船長が小さく配置されていてもったいないです。いや、ですね、もしかしたらこの後ろの三角ありきで構図を切っているのかもしれないんですけど、こういう場合にはですね、一旦三角を非表示にして船長だけでまずは画面を構成するといい感じの構図になると思います。やってみます。はい、このぐらい画面いっぱいにキャラを配置してあげた方が見栄えが良くなります。非表示にしていた三角もね、ちょっと拡大に合わせて形を調整したんですが、最初はキャラの添削になりますので、しばらくはこのまま非表示で進めてしまいます。で、いつもなら顔は最後に修正する部分なんですが、
いかんせんこのイラスト、特に顔以外で修正するポイントあまりないんですよ。レベルが高すぎて。なのでもう核心部分からバシバシいっちゃいますね。エアタマさんついてきてくださいね。まずは目の大きさと離れ具合ですね。このイラストちょっと目が中央に寄っていて幼い印象が可愛いんですけど、マリン船長との特徴とはちょっとずれてるんですよね。そこをまずは直してみます。はい、まだ途中なんですが、まず目を気持ち小さめにして上に持ってきました。ちょっとね若すぎる印象があったからですね、14歳ぐらいだった印象を17歳ぐらいの印象に持ってきました。そして目の形も若干調整していきます。はい、マリン船長はですね、ちょっと目を離して眼球を寄り目気味にしてあげると結構本人に似ると思います。で、次も大事なポイントなんですけど、ハイライトの調整をやってみますね。はい、どうでしょうか。ハイライトって結構イラストレーターさんの絵柄にも関わってくるんですが、ここをマリン船長と大幅に変えてしまうとですね、本人に似なくなってしまうっていう難しいポイントでもあるんですよね。特に今回のキーポイントとなっているのがこの白いハイライトですね。今、1つの目に3箇所、4箇所かな、3箇所か4箇所ぐらいこの白いハイライトが入っているんですけど、これがね全部白にしない方がいいです。こういう風に今ね全部白いハイライトになっているんですけど、こうすると目が平面的な感じに見えてしまって潤んだ感じに見えなくなってしまうんですね。なのでこんな風に変えました。よく見るとわかると思うんですけど、こんな風にね明るさをところどころ変えてあげたり、あとはそもそも大きさを調整してあげる、小さくねしてます。そうすることだけでもかなりね引いた時に印象が変わります。はい、こんな風に変わってますね。ちょっとね目の潤いが増した感じがすると思います。そして最後1箇所だけ調整します。はい、細かい部分ですが瞳孔の小ささと濃さですね。瞳孔が元絵だと少し大きめで薄いですよね。これはこれで可愛さがあるんですが、なんかこうほんわかしていて癒し系みたいなキャラの場合にはこの描き方が効果的なんですけど、マリン船長ってねむしろ意志がしっかりしてそうじゃないですか。この山小屋を抜け出していつか本物の海賊になるんだという人がね意志薄弱なわけはないですから、しっかりとした意志を瞳孔に込めてあげる、そういう部分にもねマリン船長の強い決意を込めてあげられると思います。そして次は口ですね。目の大きさもそうでしたが口の大きさも年齢間に関わりますので、ここはさっきの調整に合わせて少し小さくしてみます。はい、形自体はねすごくよく描けていたので全く直していません。マリン船長のやんちゃな感じがすごく表現できていていい感じだと思いました。でちょっと目と口の調整をしたので輪郭も少し小さめに調整した方がいいかもしれません。やってみます。
はい、こんな感じ。徐々にですけど印象が近づいてきました。あとね、すごく細かい部分ですが、頬のラインもね、うっすらと入れてあげると、顔のパーツを小さくした分のインパクトを補う効果があると思います。やってみます。はい、こんな感じですね。あとですね、最後に鼻の位置なんですが、少し前に出過ぎている感じがするので、ここも若干調整します。はい、顔の中身の調整はこんな感じですね。で、今日のポイントはここから髪の毛の部分です。先ほどから言っているマリン船長がなんか似せきれていない、その理由のほとんどがですね、実は髪の毛にあると睨んでいます。今から髪の毛を修正していくんですが、おそらくここの修正だけでね、劇的にマリン船長に似ると思うんですよ。なのでぜひここは注目しておいてほしいです。やってみましょう。まずは前髪の調整です。はい、前髪ですね。これ微妙に形が違います。マリン船長の画像を見ると、前がね、ちょっと切り揃えられているようなニュアンスがあります。あとね、少しだけ短く、目のこの下のラインと同じぐらいの高さに合わせてあげると、印象が近くなると思います。さあ、次はサイドヘアの調整をしていきます。ここもね、大事なポイントですので、よく見ておいてください。はい、ここの印象めちゃくちゃでかいですよね。直す前はこんな風に耳が隠れるぐらいね、長めのサイドヘアだったんですが、こんな風に短く調整しました。どうです？ここ印象大きくないですか？一気にマリン船長っぽくなったと思います。こんな風に顔にかかる部分の髪の毛の形状や長さはものすごくキャラクターの印象に関わってきます。キャラを描くときにはぜひここに神経を注いでみてください。それとここもポイントです。ツインテールやってみます。はい、細さはですね問題なかったんですが、ツインテと顔との距離、これがね結構印象をずらしている要因になっていました。結構ね直す前はツインテが顔に近かったんですけど、こんな風に顔から離してあげることだけでも本人のバランスに近づきます。もうねめちゃくちゃ細かいでしょ。でもほら見てください。見比べると印象の違いがわかると思います。こんな細かい修正だけでも印象ってね変わっちゃうんですよ。はい、髪の毛の形状はこれで OK で、あとはね色ですね。これはもしかしたら描き方の問題もあるかもしれませんが、少し髪の毛の色が本物に比べて薄いような感じがしました。調整してみます。はい、まあこれですね、光が当たっているっていうのももちろんあると思うんですが、そうは言っても髪の毛の色ってすごくキャラクターの印象に関わる部分なので、ここはどんな理屈であれ元のキャラに印象を似せたい場合には色を合わせた方が断然似ますね。もしこうした調整で髪の毛がちょっと暗くなってしまったのが気になる場合にはこんな風にします。はい、
髪の毛の地の色じゃなくてハイライトを強く調整してみました。こうすることでも髪の毛に光が当たっている感じは表現できます。でね、これはエアタマさん元から意識されていたポイントなんですが、この前髪の先っぽの色ですね、ここが薄くなってますよね。これ理由わかります？そう、透明感です。ここを肌色を透かしたようなこういう薄い色を入れることによってですね、前髪に透明感が生まれて重たすぎない印象になるんですね。これも元通り再現していきましょう。はい、いい感じですね。で、髪の毛最後のポイントなんですが、ここはですね、特に似せる似せないの問題ではないんですけど、髪の毛の主に後頭部に入っている影、ここです。ここに入っている2影ですね。これが今少し濃すぎて若干くどい感じにも見えてしまっているので、ここを薄めるか、もしくはほぼなくしてしまってもいいかもしれません。やってみます。はい、こんな感じ。髪の毛に濃い2影を入れてしまうと場合によっては重たすぎる印象になってしまいがちなので、そこは注意してください。入れてもいいんですが、薄めにしてあげると髪の毛の柔らかさを失わず軽やかに仕上げられると思います。はい、ということで今日最大のポイント、マリン船長にいまいち似ていない問題についてはここまでなのですが、ここからはですね、絵的な意味でのしっくりこない部分について添削していきたいと思います。というのはですね、ちょっと前の状態に戻しますと、このイラストですね、かなり俯瞰、上から撮っているような構図なんですが、なぜかあまり俯瞰に見えないというのがあるんですね。この問題を解決していくことで、この絵がさらに魅力的になると思いますので、やってみます。まずね、俯瞰でも煽りでもそうなんですが、こういった角度がついた絵を描く場合には、一旦こうします。はい、上着をね、非表示にして、さらに手前の腕も奥の体と重なっているので、思い切って一旦非表示にします。こうするとね、すごく角度がついた絵が描きやすくなります。この状態で隠れている部分を描き足していってみましょう。まずは足です。はい、足をね、この角度から見たらどういう風に見えるのかなっていうのを考えながら描いていきました。想像がつきにくかったらですね、こんな風に写真を撮ってみてもいいですし、自撮りがきつかったらね、フィギュアを参考にしてもいいでしょう。はい、こんな感じでね、ちょっと今左右反転しちゃってますが、こんな感じのポーズを撮ってみせても、上から見るとね、想像がつきやすいと思います。でもね、今回のイラスト、この辺もすごくよく描けていて、おそらくはそういった描き方をされたんじゃないかと思います。で、ここではですね、はい、手前の腕ですね、ここも若干調整します。はい、角度を少し調整しました。あとちょっとだけ胸元のブローチとスカーフが気になりましたので、そこを調整します。はい、こんな感じです。で、次なんですけど、この絵が俯瞰であることを分かりづらくしている一番の理由がですね、実はこの上着です。特にこの手前の上着、前の状態を見るとさらにわかると思うんですけど、このね、下に向かって広がっている感じ、この部分が俯瞰の感じをかき消している原因と言ってもいいと思います。まずは修正していってみましょう。いきます。はい、
どうでしょう。結構ね難しくはあるんですけど、この襟の部分から前にかけてね、ここは前の面になっているというところを意識するのが大事なのと、あとそれだけでね、下の方に行っているっていうのが表現するのが難しかった場合には、こんな風に下に行っている袖まで描いてあげちゃう。そうすることによってこの絵は上から見ているんだなっていうのが一発で伝わりやすい絵になります。次は奥側の上着の部分ですね、やっていきます。はい、奥の上着の部分はちょっと襟の部分のつながり、ここですね、ここの部分のつながりに違和感があったので、そこを修正しました。ここちょっと隠れているから難しいんですが、ここからこういう風につながっているっていう風に考えると、奥の方の襟はもう少し上げた方が自然でした。俯瞰であることを強調するために上着の裾と袖ですね、ここは少し小さめに調整しました。でもね、手はねめちゃくちゃうまいです。このピースしている手の表情はもう本当に素晴らしくて、ここは修正の必要が全くありません。むしろ最高のピースです。かわいい。ちょっとね今気づいたんですけど切れてしまっているので、ここは保管しておきます。で最後に微調整なんですが、影色をね少し調整します。はい、影色にですね青を加えました。カメラに近い部分には入れずに、カメラから遠い地面に近い部分にだけ青を入れる。これがねポイントです。こうすることによって画面から近い部分と遠い部分で色で描き分けることができて、より絵に奥行き感が生まれ、この絵が俯瞰であることをさらに強調する効果が生まれます。ほら今の調整だけでかなり俯瞰の感じが強調されたのがお分かりいただけると思います。で最後の最後、最初に非表示にした背景の三角なんですが、ここを調整していきます。今ね少し印象が強すぎるのかもなっていうふうに思ったんですよね。原因は2つあって、1つは色が濃いこと、もう1つは形ですね。まずは色を調整します。はい、マリン船長のイメージカラーに合わせると元の色の方が確かにいいんですけど、場合によってはキャラを食ってしまうぐらい強くなってしまう場合もあると思いますので、こんな風に薄めに調整してみるのもいいと思います。あとですね、こんな風に上下で色を変えてみるのも、さっき言った俯瞰の感じをさらに強調できますね。で次にシルエットなんですけど、これはですね多分僕が前に言った逆三角形構図を実践してくれたのかもしれないんですが、エアタマさんの絵はすでにレベルが高いので、今回は応用編を教えてしまいます。この三角のシルエットを意識しつつ、マリン船長に関係のあるモチーフに置き換えてみましょう。例えばですね、こうします。はい、船長のスカーフのところにあるハートマークですね。これが逆三角形に近いので、これに置き換えてみました。こうすることでちょっと味気ないただの三角だった背景がキャラクターに関連づいて一体感を持った感じがしませんか？これはねハート柄だけじゃなくて、例えばパイレーツハットだったり怒りでもいいかもしれません。そういうものに置き換えてあげると、さらにイラストが生き生きしますね。でもう一つ、ちょっと最初の状態に戻るんですが、このイラストから強烈に俯瞰の感じを奪っている要素が最後に一つだけ残っているんですね。分かった方いますか？そう、これです。これキラリンエフェクトですね。これがですね、もう真正面から対称に書かれていますよね。これが実はめちゃくちゃ悪さをしていました。そこを修正してみます。
はい、ちょっとですね分かりやすいように数も増やしてみたんですが、ここまではねしなくてもいいです。今回は分かりやすいように追加してみました。エフェクトはですね正面から描いてしまうと、せっかく絵に角度をつけてもですねそれを描き消してしまうぐらいインパクトが強い要素です。なので今ですねこんな風に絵に角度パースがついていると思うんですが、このパース線の方向を意識しながらですね、この線に沿ってエフェクトのラインを描いてあげる。これでですね絵の雰囲気を損なわない角度のついたエフェクトにできるんですね。せっかく描いた素敵なイラストをさらによく見せるために意識してみてくださいね。今回の添削は以上となります。並べて比較していってみましょう。はい、右がビフォー、左がアフターです。こんな風にね、変化しました。どうでしょう。結構ね拡大率が変わったのですごく印象が変わって見えると思います。はい、最初から見てみましょう。最初はこの状態でしたね。すごく可愛いイラストで、これ以上修正することあるかなっていう風に最初僕躊躇したんですけれども、よく見るとねいくつかしっくりこない原因が見えてきました。その一つがですねマリン船長にいまいち似ていないことだと思いました。なので前半はその修正をしていっております。最初はですねちょっと絵的な問題で画面に対して少し小さめに配置されていたので、こんな風に拡大しました。でここからが似せていく修正だったんですけれども、まずは目ですね。目を少し小さめに、そして上に上げることによって14歳から17歳ぐらいに年齢感を上げられるよという話をしました。で次に鼻と口、そして輪郭ですね。これも合わせて、小さくシュッと調整しております。で次がですねここからがポイントでした。髪の毛の形の調整です。まずは最初前髪の調整ですね。前髪を少し上に上げました。そしてここが結構大きかったですね。このサイドヘアの高さ、これがですね、マリン船長のらしさを形作っているよっていう話をしました。でここも大きいですね。このツインテールが顔からどのくらい離れているのか、これもねかなり印象としては大きかったです。でさらに最後に色ですね。色を合わせることでもかなりマリン船長の印象に近づくことができました。でここからはですね絵的な印象を整えていく作業です。このイラストよく描けているんですが、ちょっとね俯瞰で描かれているにもかかわらず俯瞰に一瞬見えないという問題を抱えていました。それは何でかというと、この手前の上着ですね、ここがちょっと悪さをしていたという話をしました。なのでこんな風に、下の方までちゃんと書いてですね俯瞰から撮っているんだということを分かりやすいように画面に落とし込みました。で最後に背景ですね。最初はこんな風に逆三角構図を意識した三角が配置されていたんですが、これでもいいんですけれども、エアタマさんはすごく絵が描ける方なので応用編としてですね逆三角を意識しつつもキャラクターに関連する模様、それをね、ここに配置するといいよという話をしました。ちょっとねキャラクターに隠れて分かりづらくはあるんですけども、マリン船長のこの胸元にあるハートマークを後ろにあしらってみました。で最後にエフェクトですね。このキラーンっていうエフェクトも正面から描いてしまうと、せっかくイラストに角度をつけても角度がついていないように見えてしまうことがあります。なのでこんな風にパース線に沿ってエフェクトを配置してみる。角度のついたイラストを殺さないようなエフェクトを追加することができるという話をしました。今回の添削ではすでにめちゃくちゃ可愛く描けていた宝生マリン船長でしたが、なんかしっくりこない、そのしっくりこない原因と解決策についてお伝えしてきました。また俯瞰や煽りのイラストってすごく難しいと思うんですけど、そんな角度のついたイラストをかっこよく描きたい時、これを意識すればうまく描けるよというポイントを解説した動画、誰でも簡単立体感のあるキャラクターの描き方もあります。興味がある方はこちらもチェックしてみてくださいね。概要欄に URL を載せておきます。それでは最後にこのコーナー、気まぐれじゃんけんのコーナーです。さあ準備はいいですか？いきますよ。気まぐれじゃんけんじゃんけんポン。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。